風紀は望まぬが、乱を収めるため俺も立たねばならんか。宝刀の虎とは俺のこと。今こそ乱世に牙を立ててくれる。お呼びですか。わしもそろそろ限界よ。あとはお主に任せ、隠居させてもらうぞ。はっ。お志、この孫文代が受け継ぎましょう。したぞ。この虎の後を託せるのはお前しかいない。俺に代わり大業を成してくれ。お任せを。この命燃やして大業を果たしましょうぞ。お前を愛している。これより先は常に俺のそばにいてくれないか。今度会う時までに考えておいてくれ。いい返事を期待している。今日から虎の妻だ。気苦労は絶えんだろうが、よろしく頼むぞ。あなたがそばにいてくれれば、私が折れることはない。共にこの乱世を切り開く。何も怖くはない。やはり俺の目に狂いはなかったな。お前こそこの天下で最高の女性だ。俺たちの契りはなった。これからは義兄弟として共にかけるとしよう。わしらの運命は一つだが、お主はわしより先に死ぬでないぞ。
わしらは義兄弟よ。いつ死ぬやも知れぬが、その時まで共に戦おうぞ。この孫文代、お前の義兄弟として恥じない戦をしよう。乱世に突き立てた牙、これ式で俺はしない。再起を図るぞ。くそ、どこに逃げた。まだ遠くには行っていないはずだ。おいおい、宝の山ですな。非道な財だろうが、綺麗事では乱世は越えられんからな。ずいぶん溜め込んだものだ。世が収まればこの財も天下を巡ろう。今一時預かるだけよ。おい見ろよ、あいつが例の。ああ、戦場の死神ってやつか。おっかねえな。その部には刮目するばかりだ。俺も油断できんな。虎をおだてても何も出ないぞ。俺の牙、もっと研ぎ澄まさねばな。どうも嫌で狙われるのが苦手でな。お前がいてくれて助かったぞ。くれた。あんな矢に倒れては死んでも死にきれんからの。
今夜の戦果はこんなもんでしたぜ。あるところからはどんどんむしり取ってやりやしょう。虎の狩りとは最後まで気を緩めぬものだ。みんな死力を尽くして戦ってくれ。はい。我らの町の発展著しいな。だがこれに満足せず、さらに先を目指さねばな。明るい活気に満ちている。良い町になったものだ。安心されよ。このことは墓場まで持っていきますゆえ。地の成長は嬉しいの。この先も見守って行きたいものよ。綺麗事で乱世は越えられませぬからな。弱き者は強き者に取って代わられる。それが世の定めよ。ついにここまでたどり着いたか。
お前たちの働きには感謝してもしきれんな。これからもよろしく頼むぞ。こうして平穏の世を拝めるとは、長生きした甲斐がありましたわい。わしも老体に鞭打って頑張ったものよ。お主らなくしてこの天下はなかったろうな。ようやってくれた。虎の僧がこれよりは平穏を守るために研ぎ澄ませていきましょう。